熊本県有限会社三遊機械です。ご視聴ありがとうございます。本日はチェーンソーの修理を進めております。こちらのチェーンソーはプライマーポンプの交換作業が終了したところです。こちらのチェーンソーはブレーキバンドの交換をこれから進めるところです。いつもありがとうございます。今日も一日頑張ります。